富山の堀光道です。今回ですね、次の富山県知事にやってほしいことということで、ツイッターでですね、やってほしいことがある方は質問箱に送ってくださいということで、募集してます。はい。で、やってほしいこといただきましたので、紹介したいと思います。はい、こちらになります。堀光道つぶしということで、こちらをいただきました。はい、ということで、次の富山県知事にやってほしいこと、堀光道、僕ですね、堀光道、つぶしと、いうことで、いただきました。はい、要はね、こういうことをね、送ってくる方がいらっしゃると、いうことを、今回、紹介したいと思います。はい、で、まあ、こういうことをね、送ってくる方っていうのは、まあ、アンチ。堀光道アンチというね、呼ばれる方なのかなと思います。はい。で、まあ、僕、その、堀光道アンチっていうかね、こういうね、堀光道を潰せっていうね、次の富山県知事に、堀光道を潰してほしいっていうことなんですけど、まあ、こういうアンチがいるっていうことは、僕にとって嬉しいことなんですよ。実はね、嬉しいことなんですよ。で、っていうのは、そのアンチが、こう生まれるほど、アンチの方がいらっしゃるほど、堀光道っていうね、僕の知名度は上がってるっていうことだと思います。はい。なので、こう広くね、皆さんに、こう、知っていただいてるので、堀光道っていう、人がいるんだよっていうね、この堀光道っていう人がいるんだよっていうことが、こう、本当たくさんの方に、知っていただいてるっていうことなので、まあそうなると、堀光道が好きな方もいらっしゃるし、まあ、どちらでもないっていう方が、まあ、多いのかなと思いますけど、まあ、その一方でね、嫌いな方、もう、堀光道がもう大嫌いな方、ね、ですね、もういらっしゃると、いうことだと思いますので、まあ、そういう方がね、こう、送ってくるっていうことは、まあ、本当それだけ、知名度というかね、まあ、僕のこと知ってる人が多いということなのかなと思います。はい。なので、本当大歓迎です。はい。まあ、普段ね、質問箱を設置してますけど、普段から、質問何かある方ね、何かある方は質問箱に送ってくださいということで、募集してますけど、いろんな、ことをいただきます。要は普通の、こう質問だったりは、まあ、あるんですけど、普通の質問もあるけど、でも、こういう、そのアンチっていうかね、ちょっとその、なんか僕に文句を言うっていう、こうご意見っていうかね、こう、うん。なんかいろいろ言ってくる方はいらっしゃいます。はい。なんですけど、その匿名なんで、その質問箱ね、その質問箱はその匿名なので、いや誰が送ったかはわからない。ということで、まあその中の、一つです。はい。で、まあ今回その次の富山県知事にやってほしいこと、ということで、まあ届いたので、いや普通の質問ではなくて、そのやってほしいことっていうこれ、これの募集なので、で、これが来たので、うん。で、10月にですね、富山県知事選挙が行われる予定なんですけど、その、出馬予定、っていうかね、出馬表明されてる方、まあ、県民の方が次の富山県知事にやってほしいことということで、堀光道を潰せっていうね、要はこういうご要望っていうかね、うん、要はそれがあるので、まあ、もしね、出馬表明されてる方っていうか、その陣営の方とかね、もし見てたら、これを政策に入れると、堀光道を潰すってね、これを入れると、その支持者が一人増えるのかなと思います。はい。まあ、それは、まあ、ご検討っていうかね、していただければなと思いますけども、まあ、潰すってどういう意味なのかわかんないですけどね。まあ、僕、消えた方がいいのかなとか、いろいろね、ちょっと考えちゃいますけど、まあ、まあ、全然いいです。はい。そこは気にしません。はい。そんなこと気にしとったらね、このアンチの、こんなこと、これいちいち気にしとったら、それ配信できん。YouTube でいろいろああだこうだ言えんから、言えなくなっちゃうので、はい。僕全然気にしないです。はい、もう逆にネタとして、今回ネタとして、紹介してる、紹介しています。はい。なので、ね、うん、こういうことも、うん、こういうことも来るんだよっていう質問箱っていうかね、僕結構発信してるので、ね、まあ、最近は特に YouTube で発信してるので、やっぱり、うん、こういうのは、こう出てくるよっていうことです。はい。まあ、ということで、今回、次の富山県知事にやってほしいこと、という募集に、来たのが、堀光道つぶし
ていうのが来ましたよっていうことについて、紹介しました。はい。ということで、富山の堀行動でした。ありがとうございました。